なんで？キャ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 ーン。トゥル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 。治ったら治ったって言ってください。もう一度行くけん。みのちゃん起きたらどんなポーズをしますかだって。みのちゃん、なんか私はみのちゃん起きてだからみんなをこう起こしてこんな感じにしたりとかするのかな。自由に。私は藤子子ちゃんのチャーハンが好きなんです。大丈夫そう？本当？じゃあまた変になったらすぐもう一目散に教えてください。もうよろしく。チャーハン、みのちゃんはチャーハン好きですからって。なんと昨日秋吉パイセンとウェルちゃんで3人でご飯食べ行ってって言っても私とウェルちゃんが誘ったんですけど、ご飯行きましょうって言ったんですけど、そうでも前のチームエイジが一緒だったのでもともとめちゃくちゃ話すんですよ。で同じチームなりたかったですとかも言ってたし、なんなら秋吉さんと私2人でご飯行くことも結構多くて、そうお仕事が一緒になることが多いんですよね。めっちゃ社服とか即興劇とかなんかそういうお仕事が一緒になることが、舞台も一緒になったことがあるので、そうそう多かったから、一緒に行ったんですけど、なんと二乗りに連れてもらって、はい、秋吉さんずっとニノリって言ってたじゃないですか。一回一時期 MC でもニノリのニノリのさ店員さんなんじゃないかってくらいさずっとニノリが美味しいって言ってたんですけど、ニノリそう言ってきました。昨日は美味しかった。久々に食べたら、そうずっともう二の二の話をね、一生自己紹介 MC で言ってたんですよ。もう本当に面白いんですけど、そうめっちゃ宣伝してて、前のあれだから前のチームエイチの時だと結構前の話だけど、めっちゃ美味しい中華屋さんなんですよ。えあれって福岡にしかないの？あのニノニニニノニニノニニノニ、そうそう、あの私ね前ね餃子とか食べたんかな、餃子は食べるんですけど、あのこれも秋吉さんから教えてもらったんですけど、何がおすすめですか、おすすめさ聞いたのよ、何がおすすめですかって言ったら、マーボーナスって言われて、そうマーボーナスがめっちゃうまかった。だからマーボーナスみんな食べた方がいいと思います。私もおすすめ。え熊本のお店なんだ。うんなんだ、もうありがとうございます。あんなに美味しくてお値段もねいくて、あの提供もめっちゃ早いんですよ。めっちゃうまい。クラゲとかも美味しかったよ。
リノニがリノリって聞こえましたって。リノニリノリリノニリノリリノリリノニ、確かにインフメル。レモンサワー飲みましたか？だってレモンサワー飲みました。ノニの麻婆茄子は食べたことないけど、麻婆豆腐は辛すぎて苦手でした。だって辛くない方が私は頼みました。したら食べれました。そう、なんかね2パターンあって、激辛の方とちょっと弱い、辛さが弱い方だったら食べれました。ゆかちゃんと何話すの？だってでもね、なんか仕事の話もしました。やっぱ先輩で、お歌もだってすごいですよ。お歌もダンスも MC ももう本当におしゃべりも全部上手なんですよ。本当になんかだからすごい尊敬できるところもいっぱいあるんですけど、なんかそういうところでなんかまあね、どうしたらいいんですかねみたいな話もしたし、あと何の話したかな。あとやっぱチーム HK4 が違うから、それの話もしたりしたかな。あ、K4 そんな感じなんですねみたいな、 H そんな感じなんですねみたいな、そんな感じもしたかも。そう、 QH だから、 QH はなんなら人数が少なかったので仲いいんですよ。辛い方めっちゃ辛いです。だってそうだから楽しすぎた、超楽しかったのでした。昨日はで普段さ、あんまり会うことないんですよね。そのチーム違うから、まあ桜狩りが一緒になったらあるかもしれないけど、なんかでも違う H と K4 の雰囲気が、まず K4 ロッキー多いし、相談的なこともしたんだ。だってそんな題材的な相談はしてないです全然してない、もう真面目な話ゼロ真面目な話は一個もしてません。でも美味しいです。そう、行きましたね。そう、14日の逆上がり公演はいるって言ってたから、私はいるからやったねってなりました。たたたただよー、よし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 、最近は腰が痛すぎてきっちり。早く逆上がり公演やってほしいですって。土日にやってほしい。なるほど、土日何もやってないのかな逆上がりって。土日にやればいいのにね。土日にすればいいのにね、めっちゃ思う。土日にしたら見に行けるからとかもいいじゃないですかね。8月平日のしかありませんだって。ピクミングミ2が出ました。最近もうピクミン全然やってない全然やってない。
ちゃんに会えるならって、私に直近で会えるのは明日です。明日 H 公演なので、でニコニコイナだよが明日は初登場の日なので、そうで、その次はもう逆上がり公演かも。めかゆ